どうだ、ティオ。悪い予感が的中です。時、空、幻、上位三属性が働いています。塔や総員と同じですね。そう、やっぱりどうやらこの先は一筋縄ではいかないみたいね。ってことは、あの得体の知れない化け物どもが徘徊してるってことか。やれやれ、ゾッとしない話だぜ。そうか、わかった。当然敵による待ち伏せもあるはずだ。みんな気を引き締めていこう。はい。ここは地の底に続く縦穴。なんて大きさなのかしら。ここからの目測だと深さ500アージュってところか。やれやれ、こいつは骨が折れそうだぜ。ティオ、どうした。大丈夫？真っ青な顔してるわ。問題ないです。ただ昔いた場所のことを少し思い出してしまって。昔いた場所、そうか。共和国の生誕にあったっていう連中の拠点のこと。よし、それじゃあ行こう。クロスベル警察特務支援課所属、ロイド・バニンクス以下4名。これより事件解決のため強制潜入捜査を開始する。ここは、そっか、そうだった。おじさんたちに挨拶して荷物を送ってから列車に乗って、それで。あなた大丈夫？目が覚めたようじゃな。うなされておったが、どこか具合でも悪いのかね。いや、ちょっと寝不足だっただけで。なんだか変な夢を見ていたみたいだ。変な夢か。もしや色っぽい女子どもに迫られてあたふたする夢でも見てたかな。いや、そんないい夢じゃなかった気が。もうおじいさん、若い人をからかっちゃダメですよ。そうだ、眠気覚ましに冷たいレモネードでもいかが。凍らせたものを水筒に入れて持ってきているの。それじゃ、ありがたく。はあ、ごちそうさま。冷たくてすごく美味しかった。お粗末様。しかしその格好、帝国人ではなさそうじゃな。やはりクロスベル出身かね。しばらく外国で暮らしていたんだけど、戻ってくることになったんだ。そういうおじいさんたちも。
へえ、うわずいぶん様変わりしたな。デパートなんか完全に新しくなってるし。あれ、そっちの建物は？去年オープンしたばかりのオーバルストアじゃよ。ありがとう。落ち着いたら挨拶に伺わせてもらうよ。あ、しっかりな。それじゃあまたね。あれ、あの雑居ビルちゃんと残っていたんだ。確かクロスベルタイムズが入っていたはずだけど。懐かしいけどこの街並みじゃ浮いてるよな。さてと、そろそろ時間だ。特務支援課、警察学校のカリキュラムじゃ聞かなかった名前だけど、まだ制服も受け取ってないし、どういう部署なんだろう。まあいい、とにかく行けばわかるよな。さすがに警察の場所までは変わってないだろうし。よし、初出勤と行きますか。クロスベル警察、前にも何度か訪ねてるけど、ここが今日から俺の職場になるんだな。さてと、まずは受付に挨拶しておこう。